お、主の声が大きくなった、これで大丈夫ですかね、まあ、とりあえずこれでじゃあ暫定でやっていきます、ちょっと失礼、帝王派抜けてるの？しました何が何が内緒、うわ、あ、いや、何これ、タイタンのパチモンじゃん、知りません、何タイタンのパチモンがいまして、見え張らなくていいよ、別に見え張ってませんよ、これで、ディフェンダーか、チキンナイフや、使わないんだし、まあね、これで大丈夫かな、じゃあこれで行ってみましょう、同時に取らないと、同時に魔法を取るよ、分かった、まあこいつは特にあれなんで、時間ねえ、あれでもまあ待てはない、あーそっか、チキンナイフ発動するとあれなんだ、逃げだけで、革の靴消防、ないっすかね、大地のアンマーとか、うわ回復しちゃう、こんばんは、アモンポン、切ったポンチャイです、どうも32ゴムさんいらっしゃい、アモンポン切ったポンチャイ、誰だか知りませんが、ダメだな、成功、本当に属性ダメージあれなんだ、全部吸収なんだ、本当に、あくまで何がいいかな、何があって言ってもディフェンダーがいいかな、負け組ニートの放送はここですか、はい、そうです、まあ、ゆけいはあのジョブすっぴん縛りしてるんでご覧になってください、まあね、負け組ニートのね、ゲームではね、勝ち組になれるようにって今いろいろ画策してますから、
どうも35歳童貞です、はい、どう生きればいいか悩んでます。あーそうですか、うん、ちょっとなんかガチチケモンさんですか。どうもいらっしゃいませ、はい、ファイナルファンタジーの、ジョブすっぴん縛りやってます。まあそういう時は素直に諦めるしかないんじゃないですかね、うん、もうすべてを受け入れてね、その上で無職じゃなきゃまだいけるね、確かにそうですよね。もっとね、最底辺がここにいるんですからね、もっと明るく楽しくもっとポジティブに考えていきましょう。はい、広告ありがとうございます。なんですか、国際マンさん。どうも ありがとうございます。またあすいません、広告ありがとうございます、うんうん、国際マンさん、はいどうもありがとうございます。名前連続で呼んだらダメなパターン。確かにね。40コンサイ出したよ。ねえ。ねえ。確かに。連続で読んだら危ないし。ねえ。そのまま読む前にね、うんとかつけたら、もっとまずいし。万国際万さん。何ですかそれ。誰知らない。で僕はね、GT でさ、そんなね、臭いかどうかなんか知らないですからね。どんな匂いがするの？あ、力の魔法、ホーリー。このパワー、重い汁がいい。MP が足りる。まず、ここはいいんですよね。0.2 と何3チス、はい、もちろんマリオはまだクリアしてないよね。はい、どうも、45コメさん、いらっしゃい。マリオ、昨日クリアしちゃいましたよ。うん、ちゃんと3日間で終わりまして、終わらせまして、うん、問題はこっちですよね。早く取らないと爆発する。うん、まあ、装備的には、ね、200キロってすごいね。ね、すごいですよ。館内にクリアするとか、それ詐欺やん。なんでなんで詐欺詐欺じゃないでしょ。うん、もう、こっからは、うん、あとは、タイミング見てあれするだけですが、この 16,999 を、うん、あそっか、だからエアナイフあれしたんか。マンコって伝説でしか聞いたことない。どこにあるんやろ。さあどこにあるんでしょう。対策とは、対策っていや単にボンメル装着しただけですよ。あのドレインでね、あれしただけでもだいぶ変わるでしょう。ね、だからこっから長期戦ですよ。お店行けばいくらでも。お店行けば本当に。だから30分ぐらいかかるかもしれませんけど、あの気長にご視聴ください。帝王わらわら。どうも51コムさんいらっしゃい。いやもしかしたらね、もっとなんかねあるかもしれませんが。ディジネがあるからダメなんか。俺の親戚のおばちゃんが持ってるよ。75歳だけど、ちょっとピザポテトとかスルメとかいろいろあるんやで。そ、何が30分投資ですね。わかりました。延長するときは180分単位でお願いします。いやダメです、ディジネあるから。はい、53コルさんいらっしゃい。そっか、ディジネがあるから全然ダメなんだ。なんで今日に限ってドレインしないの。そういうプレイか、わら。だって他になんか手ありますかね。それがね、ないと。そっか。ディズニーあるからあんまり。綺麗なくても今度でやればワンチャン。いや、いいです。ちょっとこれ本当に時間どうなんでしょうね。青魔法でゴリ押す。青魔法、いや、ダメです。ジョブ。すっぴんだから、うん、アーマホ
ダメですね、ジョブラーニングもできないっていうか、あくまでだからアビリティ現状使用禁止みたいなもんですよね。 0.2 トンで厚殺するいや全然間に合わんっていうか、うん、ジジネのあれに、ああそっか、え何、えケアだと逆にあれか、ひたすらマッスジョブじゃないからセーフでしょ、ね、すっぴんよりデラベッピン派です。でもね、アビリティを覚えるためにはね、ジョブを使わなきゃいけないですからね。あ、ジョブピザの行だったか、ね、わら、あれなんか今日に限ってドレインしてきませんね、あんなにやってきたドレイン。床をなめっちゃ気持ちよくて35歳まで童貞だわ。ケアルラデオツレや。ねえ、それ、ありますよね。64個目さんいらっしゃい。あ、してきた。よかった。ドレイン使ってくんなきゃ。あとは、MP 切れるの待つぐらいですかね、本当に。うわ、全然300しか減ってない。333、わらわら。ね、長期戦になりそうですよね、これあと。ちょっとこれまずいね、本当に。これこの枠で終わるんじゃない？おひ334にしとけよ。ね、終わらねえ、わら。ね、終わんないっすね。放置してると乱数が固定されて同じことしかしないらしいな、こいつ。ただ、果たしてリジェネを超えるダメージ通るのか。そこが問題ですよね。なんか今日はね、サイレスもしてこないし、サイレスしてきたタイミングでならね、なんか攻撃できるらしいって。力の杖でバーサク、力の杖でバーサク。でも、どうも、天気さんですか、どうもいらっしゃいます。だってバーサク、それ殴り倒されるから。あ、あ、殴り倒されるんだ。あ、ダメなんだ。そりゃそれであれか、ダメなんだ。どうすりゃいいんでしょうね。バーサクで殴り殺される、難しいですね、本当に。やっぱこれしかないですかね。じいさんの家でばあさん食う。いや、でも回復が、あの、リジェネなんとかできればね、まだ、あれなんですが、まずい、まずい。これ本当に超強いのかな。ヒルモノにバーサクしたら超火力で殴り倒されるのは一部で有名。ああ、そうなんだ。ここか。うん、このタイミングで。うん、ああ、全然食らわんな。うん、まだエアナイフの方が良かったかな。エアナイフ。あとはね、このMP3 万が尽きるか尽きないかっていうか、3万尽きるってどんぐらい待ってばいいんでしょうね、本当に。バッカスの酒をこいつにぶっかけろ。いや、ダメなんでしょ、それ。これケアルも使われるんじゃ、シューワランだろ、ね、わらわら。75分さんいらっしゃい。ねえ、どうしましょう。バイオはいいですね、結構ダメージ入るけど。いやー、どうしたもんか。うわー、リジェネした。ヒストシーの
なるべくドレインやバイオを多めに引ければリジェネを上回りそうだがなかなかねえ。ねえ。初見です。はい、どうも。なんでそんなあれですか。広告してくれないリスナーさんはどういうつもりなんですかさ。いらっしゃい。ダメです。78個目さんいらっしゃい。物理攻撃すると、相手がリターンって言ったら。一晩置いといても続いてそう。リターンって魔法を使うんですよ。リターンって戦闘開始の。攻撃した瞬間リターン。うん、ドラクエでいう、時の砂ですか。バーニングテインポマン参上。戦闘開始の状態になる魔法を使われるんで、ダメなんですよ。あとやるとしたら相手のね MP が切れるまでって感じですが、こいつの MP なんか3万ぐらいあるらしいんで、うん、ちょっとなかなか大変ですね。やっぱ相手ヘイストハイド。さあどうだ。やった、500減ってる、万歳。なでてくる。500って、もうダメじゃないですか、これどうすんの、もうこれ諦めますねえ、縛りって、縛りクリア的には別にね、どうしてもここクリアしなきゃいけないってことないですからね。もう諦めましょうか。ラスダン行きましょうか。そんな簡単に諦めるの？さっきストップも入ってたからストップもエフェクト出た瞬間なら攻撃可能なはず。本当ですか？エフェクト、いやもう回復しちゃってんじゃん、もう満タンですよ。終わんないじゃんこれ。ドレインやあれ対策してもダメじゃん。諦めるな。いいんですか。いや僕は別に長期戦っていうか持久戦になっても別に一向に構いませんけど、いいんですか皆さん的に。MP 切れを待て、人生の貴重な30分無駄にしたな。いやまあこいつの戦闘始まってからまだ10分ぐらいですけど、ちょっと今日ねまた配信のあれでドレインは放置が可能ってのが大きなメリットではあるが、うん、そうね。いやでもやっぱり座れること考えたら、いやそれだけでもでかいですよ。これただ相手の MP 確認できないんですよね。これいいんですか、今日の3時間ずっとこれですよ。僕眺めてるだけですよ、何もしなくていいから。まあ僕的には楽なんですけど、うん、いいんですかこれで。ねえ、いいんでしょうかね、僕的に。もね、さっき誰かが言ってたようにね、このあれとジレの二窓でやるか、うん、どうしましょうかね。ね、これずっと見てるだけだから。ロット使いまくる？ロットダメです、アイテム資料も確か。確か MP が1万以上ある相手にエーテル投げると9999になるんだっけか。1万以上本当に？でもリターン使われません？なんかこいつもね使用判定で、うん、まあどうせ今回復してから試してみます。本当にエーテル投げたら9999、ロット含めたアイテムから使うとアウトですよね。まあどうせあれだからちょっと試してみましょうかね。エーテル本当に9999なるとしたら、ああやっぱリターンされますね。なのでサイレスかストップ状態前提、ね、アイテムもアウトか、ね、ありがとう。ダメですね。暇だしこの全てを知るもので抜くわ。そうですか、うん、どうしようこれ、うん、ちょっとねえこれただ見てるだけでもね面白くないでしょ。どうしようサイレス入らんか。サイレス、どうやって、いや、入らん、うん、いや、入ってもすぐ切れるんですよ、うん、多分ね、魔法剣のサイレスだったらね、ずっと効くんですけど、うん、ダメなんですよ。
しようかね、これ。まだ7時半あと、一応予定では2時間半あるんですが。いや、2時間半あってもこれ、減らないんですよ。MP 切れるまでってさっきリターンしちゃったし。どうしよう。諦めますか。すべてを知る者は帝王のすべても知っているのか。かもですね。はい、岩田さんいらっしゃいませ。どうしましょう。暗闇の弓矢で目つぶしエクスカリバーとブレイブブレードで切り続けるだってよ。どういうこと？とりあえずサイレスかストップ見えたらエーテル投げてみるか。とりあえずサイレスかストップ、あ、その手があるか。それはなるか、なんか確かにね、サイレスかストップ。で、何？暗闇の弓矢で目つぶしエクスカリバーとブレイブブレードで切りつける、どういうこと？目つぶしエクスカリバーと、いや、え、どういう意味？ちょっとよくわかりません。魔法剣使え。え、これ入ったの？魔法剣、魔法剣ありません。あ、ダメか、サイレス発生しないとダメか。デスシックルで運が良ければ一発とかないかな。どうでしょう、あんの？こいつ即死耐性ありそうなんです。102コムさんいらっしゃい。本当にあんの？デスシックル効くんですかこいつ。デスシックル、まあダメ元でもやってみましょう。やれることはやりましょう。確かに、どこですかね、デスシックル、あれ、デスシックルあった。まあね、本当に。でもこれ、それだったらリターンってか戦闘開始前に装備しとくべきだったかな。でもきついんじゃないかな。封印を守る者が数少ない例外だから即死は、あ、数少ない例外だから、じゃあ無理なんだ。本当に MP 切れるの待つしか、もう魔法のランプのオーディンで一撃だぞ。え、ランプのオーディンで一撃、どうなんですか。なんか情報が錯綜してますね。ただこれダメでしょね、ランプあれするんだったらね、ちゃんと調整しとかないとダメでしょ、リターンされちゃうから。事前にね、OD のとこまであれしとかないと。ランプ使うのもサイレスかストップ待ちだぞ。そうなの？ああ、そうか、そういうことか。ランプしかないんですかね。で、だから事前にね、OD のとこまであれしとけば、そっちの方が早いかなって思うんですが。どうでしょう。ランプ使うの花。なんでダメなんですか。はい、どうも、広告ありがとうございます。ブリトさん、プリムスおすすめチェダーチーズ味、どうもすいません。っていうか、本当にオーディン効くなら縛りプレイで使われてるはずだがな。魔法はどうした？そうなの？魔法はどうした？したら、実は僕に聞かれても相手にバーサクかけちゃえよ。あと2時間放置してみよう。ダメ、ダメ。あと2時間で一体 MP どれぐらい減るんですか？力の杖のバーサク、暗闇の弓矢で目つぶしエクスカリバーとブレイブブレードで切り続ける。力の杖のバーサクで目つぶし。エクスカリバーとブレイブで、そういうこと、力の杖ってそういえばありましたっけね、言ってその前に力の杖があったかな。MP 半減する青魔法なかったっけ。 MP、 いや、だから青魔法使えないんですよ、ジョブ縛りなんで。まずバーサクは行った次のターンに殴り倒されるがな。ねそうですか。じゃあダメじゃん。せめてミラージュベストを装備させるべきですかね、それだったら。ね、ミラージュベスト装備させてね、1回か2回でも、あとそよ風のマントとか盾で、で、それから、それぐらい、やり直すし、もう1回。でも力の杖ないですよね。僕取ってないんじゃない？もしかして。
力の杖ないですからそのやり方もちょっともう無理ですかね。うん、多分ないでしょう。オーディンで切れ、うん、じゃあオーディンで切るしかない。じゃあねえランプ待ちでしょ。要するに本当に効くんですかね。これも効かなかったら一巻の終わりですけど、順番的にどうね、メガフレア次リバイアさん、帝王そもそも一人でこさせたのがそもそもの間違い。いやそうなの、ジョニーデップさんエクスデスのパーツに効くのは有名だがこいつに効くとは思えんが。ねえ、うん、エクスデスには効くのは僕も知ってますねえ、うん、ラスボスも。ただこいつに効くんですかね。あ、まずいスロー入った、ちょっとこれ本当にガチで編成考えないとまずいんじゃないかなちょっと甘く見てな。休みの間にちょっと検証てかロケハンしとくべきだったかなどうしよう。レベル5の召喚って何でしたっけ。バハムートとリバイアさんと斬鉄剣入る入らん入らないっす。斬鉄剣入らないっす。あ、フェニックスか。斬鉄剣出ませんでしたね。ダメだ、あとエーテルで MP 減らすぐらいしか、道ない。9999だってねえ、ってどんぐらい変のかかるかわかんないですよね。もうそれしかないでしょ。あと何がある、やれること。ランプ順番だろ。うん、で今、出ましたよね斬鉄剣。もうダメじゃないですか。発生しない。あ、コミュニティフォローどうもありがとうございます。ファイラで10だから約1000ターンほど。ダメです、あのこいつリジェネで毎ターンヒットポイント回復してますんで。これは帝王が掛け布団をかぶせてみたいな。あ、まずいまずい、間に合わなかった。まずい、遅かった、ね、遅かった遅かった。ボールは防具、防具、今ボーンメイル装備してます。あとリボンと、いやダメだな、この状態で待ってないと間に合わない。ヘイストあれしてたし。でも9999でもね、どんぐらいかかるかわかんないですし。これで1万になったんでしょ。1万でどんぐらいヒットポイントね、MP 尽きるか分かりませんが、これしかないのかな。もうだって FF の魔法の消費 MP なんてね、せいぜいブリザードってこうでしょ、こう2000回だし。あとはオールド戦法らしいけど。オールド戦法、あ、サイレス、あ、殴っときゃよかった。いや、殴っときゃよかった。ぼーっとしてた。あ、古代の剣か。古代の剣、どういうこと。古代の剣を装備してあれ殴るってこと。それで廊下ってか入るのちょっと分かりませんが、答えの通りあったよ、ありましたよね。わこ、これクリアできますん。カタカタさんいらっしゃい、分かんないです。いや、クリアはできるでしょうけど、ただこいつまあ時間かければ一応理屈では勝てるんでしょうか。本当にリターンされるからな、わら
だからレベル上げれば、だからサイレスかストップ使ってきたタイミングでだけ、強化が入ればリジェネの回復量も減るんだっけか。 それも大事でしょ。うん、そっちの方があれでしょ、そっちの方がむしろ有効じゃない。うん、じゃあ、あとはサイレスかね、ストップ。もうこいつ倒すまで寝ない放送やったらええよ。いやですよ、こいつに対してレベルをちょっと上げてもやれることは変わらんぞ。ねえ、でしょうね。こいつは魔法がね、せめて使えればね、あれでしょうけど。ヒーストこいつ倒さないと自然始められま、迷惑わよ。まずい、ダメだダメだ、しまった、ごめんなさい。やっちゃった。全体化魔法してくるんなら複数人で跳ね返すのもあり。全体化魔法してくるんなら複数人で跳ね返すのもどうなんでしょう。全体化なんですか、こいつの魔法のターゲットって。いやー、ぐだってるな。ファイラの全体化を跳ね返しても1、5倍にしかならんぞ。でもね、ちょっとでもダメージソースが増えるんだったら、まあですが。こいつの魔法ってランダムなんですかね。パターンがないのか。あ、行く行く行かね、行かね、行かせませんよ。これ魔法も入らないとあれなんですよね、その瞬間でないと。本当に退屈っていうか疲れますね、あれ。そんなこと言ったことないくせに。何がですかこれであと古代の剣でしょ。これであとは隙を見てサイレスかストップ来たら妖怪入ればね、ダメージあれかもだし。あ、一応ダメージ与えれそうな方法が。全てを知る者、早く負けさせて。ねえ、ダメージ与えられそうな方。入らんか。あるんですか、なんかそのダメージ。リフレク状態の仲間にファイアビュートで殴る。殴る。でもねえ、ファイアビュートのダメージでどうなんでしょう。それってリターンかかりませんかね、うん、もっと言うな、うん、ダメか、オールド効かない。追加ファイが反射ならおそらく大丈夫。そう、でも自分で自分殴って大丈夫ですかね。それとも味方2人入れるってことですか、今からでも。それが問題ねえ。ダメだな、まだエアナイフの方がいいんじゃない。発生しないかな、エアナイフで。あと前に出しとこう、よく考えたら後ろでなくていいんだ。すべての知るものと聞いて。すべてを知るものですね。
はい、どうも140、6個目さんいらっしゃい。お、結構ね、今いい感じだいぶダメだ、あのリジェネなんとかできないと。ダメージが、さすが朝の食卓にいそうだな確かに。いい感じ？いや、あんまりいい感じじゃありません。こうやって地味に削るしかないですね。いや、ないですか。あ、ごめんなさい。ごめんなさい。はい、どうも。チョウドットコムさん、ごめんなさい。スルーしちゃった。ごめんなさいね。うん、いらっしゃいませ。皆さん、今ですよね。妖怪一応聞くの？聞く？どうしよう、どう？でも、あれするぐらいだったらね、同化したらね、魔法の、いや、許してくださいよ。ね、魔法のダメージも減っちゃうから、同化ってどうなんでしょうね。いや、そんな怒らないでよ。殴った方がいいような気もしてきたよ。いや、そんな怒らないで、ね、許して。よしよし。1万の MP 切れんのかなこれ。1万ですよ、ね、許してほしければ秘蔵のふるさと納税先を晒すんだ。何のこと知りませんよ。納税してない人間がなんでそんな納税先知ってるって言うんですか。そんなわけないでしょ。もういい感じね、どんどん結構減ってんじゃないですか今ね。2000ぐらい減ってない、削ってない、ドレインとね、あれで。マジかよ、脱税と家庭王最低だな。違いますよ所得がない人がどうやって納税するんですか。できるわけないでしょね。よし、帝王最低だな、帝王最低だな最低ですよ、最低ですよ。だから底辺なんですよ。それが何かいけませんか。もう開き直りです。借金してでも納税しなきゃ。だってね、納める義務がないんだから、借金するも何もないでしょう。強引アドバイスしたって本当ですか。なわけないでしょ。カルロス・ゴーンよりひどいなねえ、確かにある意味ではそうかもしれませんが、こっぱなんで怖いの。仏能でもええからレトロフリーク納めようぜ。いやです、もうこれ以上借金できないぐらい借りまくってるのか。そう、いやね、借金だってね、担保がなきゃ借りられませんからね。僕ね、そんな担保になるようなもの何も持ってませんから無理ですよ。担保とかいやらしい。なんで担保がいやらしいんですか。そういえば借金は消す方法あるけど、年金の催促はなくならないから、借金してでも年金納めろとか聞いたことあるな。体で払えばええやん。払えませんよ。結構削ってない？ね、ちょっと最近だいぶらしてこないからわかんないですが、なんかパターン化入ってるような気もするんですが。年金の納める年数が10年になったようですね。そうなの。僕ね、納めてないからあれでしょうけどね。なんかパターン化してるような、ね、乱数が固定化されたかな、ね、受給できる最低年数かな、なんかね、いい感じであれしてると思うんですが、うん、ね、これハマったんじゃない、うん、まあ、最低年数だね。まあ、僕の場合多分ね、年金もらえる年までね、どうせ生きてられないでしょうから、これいけんじゃないね。聞こえたの？何よ。
すべてを知るもの。モンキ縛りの人も乱数調整してましたね。そうなんだ。ねえ、これいいですね。ナイフとドレインがいい感じに入ってる感じ、ねね、これ完全にパターン化してますよね。これなんとか勝てんじゃないですか、このままいけばね。で次東堂でしょ。そろそろピシャンゴゴゴゴゴどうでしょうですか。で跳ね返りね、うん、で次サンダラでしょ、うん、で次ドレインで次ファイヤー、ストップもほぼ確定で入ってるな、ね、完全に乱数が固定化でしょうね。そういう意味では助かりまして粘った甲斐があったってもんです。手をはめたな、パターン入った。いいねえ、179コムさんいらっしゃい。ハマりでもしないじゃもうこんな勝ち目ないでしょ。ねえ、死ね。前衛にしたのも効いてますね。よく考えたらね、殴ってこないんだからね、前に出て、うん、そっちでよかったんですよね。よしよし、勝ち目が、終わりが見えてきた。てかね、まあ。この戦法派帝王が考えたんですか、そんなわけないですよね。いや、そろそろケアルが。考えたってわけじゃ、え、ケアルがしてくんの嘘でしょ。嘘でしょ。偶然の産物ってことになるのかな。ね。まあなんかね、この攻略法はっていうか解析はね、なんか解明されてたっぽいですが、見てないですよ。本当にたまたまですよ。少なくとも縛りの範囲内での努力の結果だしな、まあ、そういうことですね。全ての汁物やしできるやろ。できるやってくんだ。僕は赤だしが好きです。何のこと。ただこれコマンド打ち間違い怖いですよね。うっかりね、何かのあれで間違えて殴ったら。僕赤だし、僕白味噌かな。あごだし。味噌はあごだしって、なんで何あごだしって。そうそう、半分ぐらい削ったと思うんですがね、いくらあるの。赤だしで白味噌って日本人なんで合わせに決まってるだろ。アゴ出汁はトビウオだよ。みんなそんな赤あれなの。僕白好きなんですが。赤はうまいじゃん。僕赤ちょっとしょっぱすぎるっていうか辛すぎるっていうかね、それがあれだからあんまり。あ、パンツか。親父の出汁黒湯。何のこと。195個目さんいらっしゃいませ。だしってその汁じゃないですよ。白味噌と煮だしで白味噌いいよな。ねえ、白の方がいいですよね。はい、197個目さんいらっしゃい。軸のパンツの話がしたかったのではないのか。違いますよ。よろしい、紅白歌合戦だ。紅白歌合戦なの、味噌合戦じゃないの、それ言うなら。結構削ってきたと思うんですがね、まだまだかな。紅白味噌合戦。ねえ、まさにそれですよね。まあね、うちのね父親もね一時期ね愛知暮らしてたらしいからね、やっぱ味噌赤って、うん、あれらしいですけども、僕は逆にね、うん、赤が あんまりちょっと苦手かなってあれがあったから。汁物で一番うまいのはカレーライスやろ、真面目に答えろや。カレーライスって汁物なんですかね。
平和。カレーはでもカレー単体じゃね、カレーは飲み物せんからね。飲み物じゃないでしょ。よし、ほんとダメージもね完全に固定だし、よし、結構、あ、ファイが来た、あ、パターン変わった。いや、これこれで大丈夫かな。ねえ、ダメージってことは、あれ、正式にはカレーライスは飲み物なんだってね。ウガンダトラの名言。ねえ、これは発狂は言ったねえ、半分ぐらい削ったってこと。じゃあもう大丈夫かな。 HP が少なくなったな。いい平気に削れます。 HP 減ったってことか。そうですね。どんぐらい、半分でしたっけ、1万切ったらでしたっけ。もう放置でいけるなこれは、ね、今年は年越しそばとか食うの。今年うちの年越しそばってあの緑のタヌキであれですから、勝ち風呂、勝ち、終わったか。終わりました。なんだかんだで30分ぐらいで終わりましたね。パチパチパチ。はい、どうもありがとうございます。まあいい具合にランスハマってくれたのが、うん、本当よかった、うん、おめえ、ありがとうございます。ランスの勝利ね、まさに塔が消えていく。不正だな、いつもの。不正じゃありませんよ、努力の賜物と言ってくださいよ、せめてね、うん、いやでも別に努力でもないですが、本当ね、結果論ですが、まあ勝てばいいんですよ。さーて、どうしましょうか。ずるよくない。ずるじゃないですよ、努力。せっかく海やろ、これで海に潜れるね、うん、そういうことですよね。ここでシドがいるんでしたっけ。あれ、いない。あれ、シドじゃないの。そこ低い位置合わせるの難しいよね。ちょっとね、合わせにくいですよね。あれ、ここでしょ。あれあれ違った。え、あれシドじゃ、あれここじゃなかった。あれ、いらっしゃらない。いないよ。あれ、じいさんいないよ。あれあれ、こっちなわけ。あ、いた。いたってか、何やってんのお前。どこのトロッコに20年乗ってたあれじゃあるまいし。ふわふわ、目が回る。おじいちゃん大丈夫。おう、そうじゃ、こんなとこでボケてる場合ではない。また本に新技術が載ってたわ。これで飛空艇を潜水可能にできるぞ。本当か、いいでしょう、どう考えたんで。わしに不可能はないっていうけど。行くぞ、ミド。はい。どうやってあれすんでしょうね、本当に。分身の術。ね。あ、ここでフラグか。はい、どうも。GA さん、はい、どうも、いらっしゃいませ。はい、ファイナルファンタジー5のジョブ、すっぴん縛り、今、うん、汁物倒しました、うん。うん。もうすぐだよ。頑張ってるね。おじいちゃん、世界がこうなってしまったのは、すべて自分の技術のせいだと思っている。でも、それは仕方が、うん、おじいちゃんもそれは分かっている。だから今度はその事実を平和に生かそうと必死なんだ。完成したぞい。一旦海に降りて A ボタンで下を選べば水の中じゃ。はい、どうも224コメさんいらっしゃい。ありがとう、シド、ミド。てよ、わしらは剣を持て、できることといえばメカの改造しかない。しかしやれることはすべてしたつもりじゃ。あとはお前たちに。
いや、そんなこと言ったらね、何もできないよ。底辺の僕は一体どうすりゃいいんでしょうね。さあ、行こう。これで海の下の剣をね。二度とククルがいい感じになってるな。帝王が嫉妬するな。嫉妬はしませんよ、別に僕。ね、幼獣好きじゃありませんから。海の底に眠る石板にも。ことね、いや、行けるようになったってことは行かなきゃなんですかね。おじいちゃんを大切に、ね。ククルな。うん、あね、ククルじゃない、クルです。また戻ってきてね。年齢的には近いんですかね。帝王最低だな。なんで僕じゃないでしょ、間違ったの。クククじゃないです、ククルで。よし、行くぞ。さーて、これで、じゃあ、行くしかないですよ。行くしかないな、まあ、としても。ちょっとアイテムどうしよう、足りるかな。ハイポいっぱいあるか、うん、ちょっとフェニオが足りないかな。14個、ちょっと買い足しておきましょうか。ヤドヤでしたっけ。ちょっとなんか裏いらないもの売ってでも、うん、売れないの。カトブレバスなんか、うん、金になってね、うん、ないかな。結構ね、うちはダイヤの鎧もう一つは売っていいか。クリスタルメイドあるし、魔法って売れないの？売っていいか。え、魔法って、いや魔法はそうですね、基本的に売れないというか、ドナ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 カトブレのおせいで魔法は基本的に買ったらあのアイテムじゃなくてもう魔法欄に入っちゃうんで、うん、無理ですね、うん、あとは、うん、まあ安めでもちょっとポーション買って、こういう時にリフレクトリングを売るんやで。まだ使い道あるでしょ、どうせ。那須野宗一さんですか、どうもいらっしゃいませ。はい、うん、初見です。頑張ってください。はい、あ、どうも、230、にごめんさん、いらっしゃいませ。はい。一応ね、ジョブ、すっぴん縛りで頑張って、ここまで来てますけど、うん、ダッシュがあるな、あの、ちょっとね、効率のこと考えて、うん、ありがとうございます。あ、ね、わしも初見です。嘘つく。何それ嘘つく。別に、何そこで見え張るんですか。別にいいでしょ。初見じゃなくたって。うん、とりあえず、これで行ってみましょうか、うん。次の3つ目の。自分も初見ですよ。なんでそうやって見え張るんですか。この辺でしたっけ、初見って発音になっちゃうね。誰かもしあれだったら教育でね、初見って直してくれてもいいですけど、どうだったかな。もうちょっとね、こっからは俺だって初見だもんね。アーコマンドでできたかねえ、相手しない、しない、まあ別にいいですけど、何あれしようかな。やっぱ大地のハンマーは初見は帝王のカモを覚えました。なんでそういう変なことをあれするんですか。やめて、ちょっとそれ消しといて、うん、帝王のカモです。何帝王のカモです。またそうやって。何ですか、カモとか。チキンナイフはまあいいか、逃げるてかどうせ、うん、ちょっとセーブしてから面倒いんで、うん、じゃあ行ってみましょう、次のダンジョン。帝王が教育しろって言ったじゃん。
誰も初見をちょかもとか初見を教訓初見と教育してって頼んだつもりだったんですが、うん、まあいいや、やっていきましょう。あーここもか、あーそっか、うん、大地、うん、何でしたっけ、大地のベル、違うね、何でしたっけあれ。でもそう思ってるでしょ。何よ何よっていうか、うん、な何でしたっけ。カモってことはないですよ。大地のベルか。チキンナイフもね、ちょっと、うん、チキンナイフも本当に逃げられないボス専用ですね。回復入りません。あ、コミュニティフォローどうもありがとうございます。はい、ファイナルファンタジー5のジョブすっぴん縛りでなんとかここまで来てますが、当たらんね。あ、コミュニティフォローどうもね、ほんとありがとうございます。ちょっとなんであんまりまだダメージ減ってないじゃん。うわー、なんか今日全然クエイクが発動しませんね。いえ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 、なんか茶番じみてるような気もするんですが、気のせいかな。気のせいかな、なんか。あ、来た来た。よし、落ちたでしょ。あれ、まだ。まだ。意外としぶとい。もう一回？まずいな。まずいな。あ、まずい。しかも間違えた。回復しちゃダメ。まずい、まずい。あー、まずい。落ちちゃった。落として。あー、ダメだ。本当にドンピシャでないと間に合わないのかな。まずいな。落ちちゃう。似合わんでしょう。いやー、ちょっときついな、合わせるのは。これでいい感じかな。ちょっとある程度行動貯めてからの方がいいかな。落ちるかな。落ちない。防御した方がいいかな。うわ、落ちない。怖いな怖いな怖いな。ちょっとどっちがどれぐらいのヒットポイントかもいまいち把握できてないし、ちょまずいまずい、落ちて落ちて。あー、よかった、勝ち。危ない。
海の底より深い場所、炎に守られし石板の眠る場所。面倒でセーブしてきます。だってね、なんかあれ勝てるかな。まあなんとかなるでしょう。さあ今度こそ本格的に突入と、地下2階水筒の術いらん。いや気持ち悪い気持ち悪い。こんなすぐにもうセーブあるの？こうやってそんな短いダンジョンでしたっけ？覚えてないな。帝王じゃないの今の？違いますよ。帝王、まあ確かに容姿は若干ね似てるかもですが、これどう？あ、ちょ、あれ、押し直しできないの？ね、確かに、まあなかなか、ね、惜しいところまで行ってますが、僕じゃありません。ただこれだけ？ただ遠回りさせられただけ？ちょ暗いすぎ。なんか嫌なあれですね。どれかが本物って感じの。どれが正解かな？ね、どれが正解？何これ？何すればここ通れる？こっちで正解？実は今意外と一発の当たり引いた？みたいな。もしかして。なんで逃げられないの？もしかして。あ、逃げられた。ねえ、もしかして一発で正解引いたみたいですね。ついてた。茶番。何がですか？いや本当に知らないですよ。茶番じゃないですよ。じゃね、これ、いや本当に知りませんでした。
たまたま引けたみたいですが、いやちょっとこれデビティとないときついな。これ1回で100ぐらい減ってる。100ですよね。2、3、4、5。うわ、ハイポがどんどん減ってく、なくなってく。ちょっときついな。1、2、3、4、5、6。もう怖いのはね、ヒットポイント減ったときにこいつらに敵に出くわしたら本当に一巻の終わりですからね。よしよしよし、1、2、3、4、5、5歩で回復していかないと。1、2、3、4、5、1、2、3、4、5。1、2、3、4。これで超えたかな。で、いや、なんで、え、なに、え、ドワフ、え、ドワフ、え、いたっけいたっけってか全然覚えてない。ドワフなんかいるんだ。え、なに、ここ、なんか、え、お店、しかも。買う。うわー、クリスタル。うわー、すごい、いいものいっぱいって感じだけど。買えないよ。買えませんよ。ここ来るのにどんだけ苦労したと思ってんの、もう。ねえ、大事な。ねえ、いいもん売ってますよね。ちょっと、でも買えないな。こっちは？あれ、こっちはダメなの？こっち魔法？あ、違う。え？新機能と大体同じはず。本当？じゃあ別にどうしてもってわけじゃないんだ。ね、いざとなったらまた来るぐらいは別にいいんですが。ラリホー、たった5人でも立派なドワーフ王国だ。ラリ、5人しかいないの。ずいぶん錆びれましたね。エピフォーダーね、地底に王国気づいたぐらいっていうかね、あれですけど、ラリってんな、ね、まさにラリってますよね。っていうか宝物庫っぽいのに何もないのここね、なんか一つぐらいないの、何もないの、隠し通路的ななんかあるとかじゃなくて、本当に何もないの、ここ言って、悲しい。で、こっちは、ん？帝王ラリってんの？ラリってますね。ちょ、あれ、セーブしましたっけ？ちょっと、セーブしとこう。え、これどっちがあれ、なんでしょうね。あ、セーブしちゃったか。まあいいや。え、こっちが、こっちが何の通路。ね、このフロア敵出ないっぽいからいいんですが。何これ。何してんの。ここまで掘ってみたけど、なんか上の方で妙な地鳴りがするらあり。確かこの上は森。何？ああ、これで蜃気楼の街ってこと？これがヒントになってんだ。ねえ、順番的にはやっぱり蜃気楼の方が後回しなんでしょうね。まあ、それはいいや。じゃあ行きましょう。え、なに、水？特に。ん？え、こんなか。うわ、また1、2、3、4、5。5歩で。作成者のエコンが死する低音。え、何がいいじゃないですか、別に。1、2、3、4、5。
ちょっと、きついな、これ。ハイポ持たないんじゃない何気に。1、2、3、4。嘘。ちょっと、そんなトラップいらんよ。言って。いらないよ、なんで。ちょっと、そういうトラップいいよ、ちょ。いいけど。回復ぐらいしとかないと、ちょっと本当にハイポが持たないんじゃない？あ、しかも、癒しってダメなの？まさかそんなトラップがあるとは。ちゃ、しかもね、やっぱ、全員メーター溜まんないと逃げられないんですよね、これ。そうでもない。ちょっとまずいな、足りるかな。1、2、3、4。ねえ、もういや、ちょっときついぞ。もう寄り道してる余裕ないんじゃない。どこゴール。ねえ、3、4。ねえ、展開的に多分デビテトは、デビテトだって使えないでしょ。アイテムでなんかあるないんですかね。だってね、1、2、3、4。ねえ、そのためのねえ、ジョブ禁止ですから。ドラマならドラクエです。うん、ちょっと待って、どっち？ 1、2、3、4。これ、ちょっと間に合わないっていうか、回復が追いつかないじゃん、もう。2、3、4、5。もう突っ切るしかないじゃん。で、これでどうすんの。もう1でもしょうがない。もう死ぬ。大丈夫？大丈夫かわかんないです。もうしょうがない。もう突っ切るしかない。もうちょ、逃がして。いや、もうこれ上のとこ開いたね。上のとこは開いた。でも宝箱いらないですよ、ほんと。宝箱にね、もう最後のフロアっていうか、あそこ行かないとあれだし。あれ取った方がいいアイテムなんですか。ちょっとそんなこと言ってられる状況じゃないっていうか、逃げられない。しかもこいつね、さっきもすごい逃げるの手間取ったし。うわー、きつい。帝王ヘル仲間にしたの？仲間まだしてません。ちょっとどこでしょう。うわ、何こんないっぱい。ちょっと何こんないっぱい。どれが正解。帝王今年度無理そうだな。今年度、いや、今年度にはなんとか間に合うんじゃない。年内は無理でしょうけど。まずいまずい。ちょっとどれ正解なの。それが分かんないとまずいな。これこそ本当に下調べして答えあれしとくべきでしたけど。これどうすりゃいいの。帝王の詳細見たが運良すぎだろ。そろそろハマるか。ああ、ねえ、確かにそれあるかもですかね。危ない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 。ちょ、許して。4月行くよ。4月行きますかね。まあ確かにね、そのドハマりしたら行くかもしれませんが。いや、ちょ、許して。ちょっとダメですね、もう。これどうすりゃいいんだ。何をどうすりゃ。ここも、何が正解なのかが。5000は1回出ると思われる。5000は1回。いやー、死んだ。しょうがない。これ、なんとか強引に。今まで運ない人生だから運いいのか。わかんないっす。いや、僕の
あくまであれですがね、実は、なんとかの土産か、いやいや、だからね、ドラクエ5って実はだからね、もしかしたらそういうね、数値の上でのね、天井設定みたいなのがね、あるんじゃないかって僕は勝手に推察してるんですが、よく考えたら守り指輪なんで罰っていうよりはメタルスライム6000超えたよ。超えました。まあ僕はどうなるか分かりません。予習に怒られるよ。それって6000べきなんですか、6000回なんですか、6000回ハマったんですか、3匹トータルでちょっと分かりませんが6000回なんだ。3匹でですよね、さすがに。まあ僕もね、今回初めてね、正式にちょっとね、自分で計測し始めたんで、なんとも言いませんが、てか、なんで、守りの指輪で。よしは2匹目で6000超えた。ああ、回数ですか。そういうこと。泣いてた。泣いてました。ね、確かに、それならね、泣きたくなる気持ちも分からん。ここまでちっともハマらないのも珍しいんじゃ。そうですか。まあ確かにですが、あそこ。マリオは違う。どうも、僕たちのゆり子さんいらっしゃい。あ、274個目さんもいらっしゃい。うん、マリオは昨日ちゃんとクリアしまして。うん、ねえ。ゆり子さん、あれね、プルアカだったらタイムシフトで確認できるんじゃないですか。珍しいね。何がハマんないの、どうなんでしょうね。僕ね、他の人のそういうデータハマらすぎ、ハマらなすぎってこと。ノーダメでクリアしたの。ね、クリアしましたよ。クッパ倒しました。ハマらなすぎ、勝ちましたよ、クッパに。どこ行きゃいいんでしょう、ちょっとね。すげー、いや本当にきつかったですけど。ククルにチキンナイフつけたら、チキンナイフつけて、あ、殴ってってこと。まあそっか、なるほど。ちょっとまあちょっと次のマリオはいつやるの。もうやりませんよ、当面。もうやだ、もうアクションゲーム僕には不向きですから。キラマ1匹目で1250回行ったときつかったな。1250か。マリオやらないの。え、マリオだってクリアしたんだからね、もう当面いいでしょ、うん、僕がね、うん、当面飽きでもあってか、ね、マリオブラザーズ盛り上がらなかった。マリオブラザーズ、うん、どうでしょう、あんまり盛り上がらなかったな。僕がかなりね、あのボロクソにクソゲクソゲ叩いてたから。今夜マリオにはやったの。マリオにはまだやってないです。ちょ、ね、これどうやったら開くの。あそこがね、多分進む先でしょ。ギャラクシーの終盤で帝王が、うん、ああもう早く終わりたい、うん、ってマジトーンで言ってて正直かわいそうだった。ギャラクシーの実ってるって言ってたし、続編やるもんだと思ってたわ。え、いや持ってないですよ、ギャラクシー2持ってませんよ。ってか僕ね、持ってないしやったこともないですから、うん、ギャラクシー2やったことないですよ、うん。あなた昔マリオのミスクリアしてたよな。あ、ファミコンのね、うん、初代のね、スーパーマリオ。あれは唯一盛り上がってたね。あれだけですか、うん、あれが唯一なの。っていうか、なんで帝王の方回復しないの、ようわかんないっすね。ちょっともう一回セーブ。あれ勘違いか、うん、え、何が、え、うん、僕は持ってませんよ、ギャラクシー2買ったこともないし未プレイですから、うん、まあ、もしね何かの機会でってかまあやろうって気は起きませんがね、ギャラクシー2やるなら初見プレイになっちゃいますよね。これなんでここ帝王さんに D マリオうまいんだね、ますますマリオメーカーしてほしい。時代遅れだけど。無理無理、僕そんな、あの、マリオメーカー2のあれを
クリアできるほど僕上手くないですから。君将棋できるの？できません、頭悪いから、バカですから。次元の野望ね、見てたらわかるでしょ。この人マリオだけ上手いよ。マリオだけってことないですよ。マリオって言ってもね、本当にね、ファミコンのマリオ、アクションゲーム上手いよ。下手ですよ。逃げ、なんか逃げらんないですね。いい加減ここどうやって突破すればいいのかわかんないんですが、これどんくさいのにマリオだけは得意なやつ、失礼。そんなに僕のマリオ上手くないでしょう、ね、あんなファミコンの。早く魔界村シリーズやろうよ。やりたくないですよ。もうアクションゲームいいですよ。もうカイザーナックルとかいらない。あ、そこあだけなんだ。いや、こんな500とかいらんかな。高橋名人は、うん、高橋名人、無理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 。僕なんかじゃ盛り上がるじゃん。盛り上がっても僕がイライラするからね、多分配信もイライラしてね、リスナーさんもね、多分見てて不愉快になるでしょうから、無理ですよ。これどうやったら開くんですか、ここ。マリオ界では神だった人が魔界村一で、は、ね、いつもイライラしてるから平気。人気だった人たくさんいる。いやいやいや、そう、いや、僕普段はそんなにイライラしてないでしょ、これ。これどうすりゃいいんでしょう。これ、何をすればここ開くの？マリオのお店の実力なら高橋名人いけるよ。いや、マリオのお店あれだから子供の頃やってたからですよ。もう今だね、そんな実力ありませんから。ちょちょちょ、逃がして。だからね、子供の頃からずっとね、バカの一つ覚えみたいにね、マリオやってたから、ね、あのファミコンのマリオだけはね、人並み以上にはね、下手な人が昔通報時間寝ない枠で高橋名人クリアしてたぞ。そんな人いるの？いや、海子供の時あったの？ありますよ、そりゃ。っていうか、うん、だからね、僕そんな24時間やれるね、体力もありませんから無理です。ちょ、ああ死んだ。いや全然わかんない。マリオさんのお店なら高橋名人で手こずるのは 8-3 くらい。マリオさん、いや、まあ、マリオさんのお店じゃないですよ。子供の頃から90キロ。違いますよ、180ですよ。いや、マリオさんのお店とか無理ですよ。ねえ。これどこから何を、多分ね、あそこの溶岩をね、空にすればいいんでしょうけど、どうすりゃ空になるのかな。全然わかんない。スイッチの意味がわかんない。どこを押せばあれになるのかも全然わかんない。ちょ、小学校の時は外で遊んだことあるの？まあ小学校の時ぐらいはありますけど、小学校までですね。あぶね。っていうか、なんでクリルと KO の回復のスピード差があるんでしょう？素早さの差？いや、わかんない。どれ押せばいいのかもわかんないし。何して遊んだの？何してって。いや、普通に外でね、学校でね、トリカンデリ、あと、カンデリじゃないけどね、なんでしょうね、子供の頃やっぱかくれんぼじゃないけどね、
あ、これでいいのか。よくわかんないけど。ポーション。中学に入ったら養子独裁主義になるから太っている子は漏れなくいじめられるという悲しい日本。そんな感じ。隠れんぼ？あんた隠れられないやんけ。いや、隠れられないっていうか。見つかってね、その鑑定みたいにあれするあれだったからね。まあ見つかってその勝てっこで勝てないっていうか、ああ、やっとか、やっとかって言ってもこれだって勝っちゃいんでしょうね。確か石化してくるっていうか、それはサッカーはキーパーやらされたのか。サッカーはまあそんな感じですね。守れないっていうか、リフレクトリング、何がいいんでしょう。こいつ何してくるのかな。でも喧嘩がしっぽい子はいじめられないけど、心の優しい子はいじめられる。いや、喧嘩優しくはないですけど、喧嘩弱いからやっぱりいじめられてましたね。ちょっとごめんなさい、ちょっとボス戦前ですけど、ちょっとトイレ行きたいんで一旦休憩します。ちょっとマイク切りますんで少々お待ちください。はい、失礼。はい、はい、お待たせしました。再開しますが、どうしよう。待たせるな。ごめんなさいね。寝室特許許可局、局の挙手もせず、京都で協力さんいらっしゃいます。どうしよう、こいつ、なんか石化してきたような。ねえ。ファイアビュート。ハンマーの方がいいのかな。リボン。さて、何かね、ちょっとこいつ。ねえ、どうも、319コムさんいらっしゃいませ。ねえ、ちょっとここまでのね、童貞考えると、ちょっと。このボス戦絶対負けたくないんですけど。そろそろ忘年会シーズンだけど、帝王さんの年末はどんな配信予定してますか？年末は特に、ね、年越しか年、ね、年末年始に、1回24時間ね。そろそろ寝る準備するわ。じゃあなあ。もうですか。はい、どうも。おやすみなさい。はい、ちょっとごめんなさい。322個目さんがちょっとよく見えませんが、はい。魔法のランプ使って焼かせるべ。でも回復、
でも使っちゃったんですよね、さっきね、バハムト戦で。あれ回復してないからやっとくべきでしたかね。ね、多分暫定付けの後からですからね。そんな、使えますかね。社会人は出勤時間もそれぞれだから遅い早い派ないぜ。まあそうですね、そりゃそうだ。じゃあ行ってみましょう。ブイブイ何？エクステス様からブイ。お前を殺せとも、ブイ。斬鉄剣なけりゃこいつに勝つのは無理じゃないかな。え、そうなの？ダメですよ、斬鉄剣ブブブブイ。ちょっと嘘でしょ、嘘でしょ。そんな強いのこいつっていうかね。帝王に似てる。ね、似てる。似てるないんですが。勝てないことはないんじゃない、さすがに。うおー、ちょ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 。それが、それが危ねえ。でも、でも、まあ、耐えきれる。帝王の見た目ひどいな。失礼。でも、なんとかいけそうかな。意外と大したこともない。まあしょうがない。よし、いい感じに向こうの攻撃が外れてくれてる。これはありがたい。パイがブリザガかね。指輪装備しとけばよかったですね。相手のね、やってくることが分かればね、対策もできるでしょうし。帝王さんの斬鉄剣はいつ頃使えるんでしょうね。さあ、そんなもん使えんですかね。皆さん使えんですか、そんな斬鉄剣なんて。いやー、ちょきついな。いやー、うわー、いい感じに回復してくれてるからありがたいけど。帝王斬鉄剣なんてあんの。さあ、よし、落ちたけど、これアレンジとか生き返らせんでしたっけ。うわ、生き返るの。ちょだから同時に殺さないとダメってこと。ちょっときついな。だからあれなんか。まあ言ったね。そういう意味じゃないよ、帝王最低だな。そういう意味じゃない。まずいな、これ。ね、一回倒したあれで、ちょうどダメージが調整されてればいいんですが。まあ言ったな。3匹まとめて出ないと死なないのかな。まずいまずい。うわー、ちょっときついかな。まずいな。どうしよう。帝王さん、帝王最低だなってこね、はい、もう正直飽きてません。流れるたびにテンション下がってますよ。いや、飽きてるというか別に僕あんまり好きでもないんですけど。危ねえ。単体でやってくれたからよかったけど。ここ数ヶ月間ずっと好きだと思ってた。帝王ってちょっとサイコパスっぽいとこあるよね。
まあ、サイコパスっていうかね、ちょっと、うん、頭おかしいところはあります。いやー、まずいな、さすがに厳しいかな。まずいな、また死ぬかな。しかもデルタ。ちょちょちょしてよ。いや、そんなまだ慌てる状況でもないっていうか。いや、まずい。そらカルロスゴーンバリに脱税してる男だし。脱税も何も、収入がないのに脱税も何もできませんよ。帝王さんは優しいよ。思春期の時に相当人間関係で辛い目に遭ってるだろうから、沸点も低いし、俺は好きだよ。そうですかね。いや、結構沸点で低いか。ここダメ。でもギャラクシーの時にブチ切れてたのは笑いました。笑ねえ、本当にもうやだってね、本当。もうアクション何、虹色の風って何それ、何虹色の風ってね。勝てるね。いや、勝てま、勝てますかね。勝てませんよ。ちょっとね、まずい、まずい、まずいな。うわぁ、最悪のタイミングで来るな。バイオだけはね、どうしようもないっていうか、殴った方がいいかな。回復荒れすぎよりは、うわぁ。一人死にはいいけど、二人はちょっとさすがに全滅のリスク。うわー、
あぶねえ。また、まずいな。しかもハンマー発動しないし、なんかちょっと攻撃厳しくなってない。気のせい。なんかね、さっきのあれじゃないけどね、乱数がね、悪い意味でなんか固定してるんじゃない、もしかしてね。エリクサーかければ瀕死になるってさ。どれに。まずい。あ、でも大丈夫。瀕死に、ちょっと、どういうあれっていうか、ちょっとね、怖いな。不確定情報。全部、本当に、なんで瀕死にっていうか、ね。なんでかけると瀕死になるの。アンデッドってわけじゃないでしょ。でも使って、こいつらアンデッドだからでしょ。そうなの。それでアンデッドだっていうなら、じゃあね、フェニオとかでもいいんじゃないのってなっちゃいません。いやちょっとまずいな。あぶねえ。まずい。あ、耐えてる、本当に。でもあれ。緑のやつばっかり倒れるね。地震がね、多分。即死耐性ある。即死耐性ある。どうも500円さん、どうもいらっしゃいませんじゃあダメなの。うわ。まずいな。いやー、これ負けたくない。ちょっとさすがに、じゃあ頑張って。いやー、スリップダメージでレイまで行くのか、きつい仕様だな。ね、いやー、うわー、ダメだ。相性がというかも。ひでえ、わら。あぶねえ。あ、本当に。なんでこう。いや、これがよくわかんないよ。ブス1にしてんの？レナの属性耐性がすごすぎる。笑、はい。どうも、はい。347コメさんいらっしゃい。バトルスピード1ですよ。リスナーさんも1にしろってね、言われて、そのまま1にしたままのはずです。とにかく。ダメだ。どうしても。しのりきれないね。え、多分レナは指輪のおかげだと思うんですが。これ二人でしのぐしかないのかな。
やってりゃ、でもそのうちね、いずれ後ろも死ぬんじゃないかなと頑張るしかないのかな。怖いんですけどね。よし、クルルは帝王の愛人を覚えました。そんなことフェミオが切れるのが先じゃね。ねえ、かもですね。緑にばっかり攻撃していいんか？ダメなの。いやでもね、いやまずいまずい、ゲンナが死ぬのはまずい。 でもこれそうそう、ダメージ的にね、全員通るっていうか、もうそろそろ死にかけてんじゃないの。いやいやー、きついな。クリアしなくても寝ないわくと聞いて。誰もそんなこと言ってません。352ゴムさんいらっしゃい。寝ますよ、普通に寝ますよ、誰が何と言おうと。よし、あ間違えた、あぶね。よし、勝った勝った勝ちました、なんとか。あぶねえ。不正不正じゃないでしょ、ちゃんと勝ちました。石板に何か書いてある、マグマのタイガーに封印されてやるやん、メタを手に入れた。いやでも本当偶然ですよね、下調べもしないでよく勝てたもんですよ。ハイプもあんまりないし、まあこれこっからはあとは帰るだけですから、まあなんとかなるでしょうけど。いやこれこの帰り道でね、死んだらね、すべてのあれがね、無駄になっちゃいますかね、本当に。これとりあえずセーブのとこまではね、なんとか耐えて、うん、帰りに前列もあるのか、コンコン、うん、そうです。356個目さんいらっしゃい、うん、今ね、予約買ってね、これここでもしね、全滅とかしたらね、セーブ前ですからね。ここの BGM いいよね。ね、いいんですよ。そんな余裕がないという今の。逃がして。汁物倒したのか？倒しました。うん、ね、なんか、うん、あのなんか乱数個出て、全滅するのの味があっていいと思う。いやですよ、もう全滅さっき何回もしたでしょ。帝王君さ、ヘだと思ったら見出ちゃったことある？どういうこと？いやそこまで露骨なのはないですが、危なかったのはありますよ。死ぬもの一応なんかあの乱数固定でなんかね、敵の行動パターンが、固定になって、そこがうまくハマって勝ちました。くしゃみしたらヘモ出ちゃったことある？いやそれはないかな、さすがに、これで、とりあえずあと帰って、お金すごい、107キルしかない。全然戦闘してませんからね、ちょっとね、ここも
こはクックルだけでも生き延びてくれればいいですけども。帝王今ご飯中のリスナーに謝って、はい、それ僕が謝らなきゃいけないのね。リスナーさんが話題として振ったんですから ね、 ねごめんなさい、申し訳ないね、食事中なのにね、どうしてそういうね下品なネタをわざわざ振ってくるのか分かりませんよ、ね、ちょちょがこっちじゃない、まずい、逃がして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 、よし、これで大丈夫でしょう。もうおしっこしたいときは尿意、じゃあおならしたいときは、うん、さあなんて言うんでしょうね、わかりません、うん、もうあれか、ないのか、ポーションも、へえ、そうなのそれでいいの、いや、いい、いいってか、うん、ねえ、これこっち、まずいな、また、うん、いやー、ハイポもなくなってきたな、ヒーかも、ヒーなのヒーねん、サンヘイサンヘイねん、ちょちょちょ、これ本当に、うん、トリビア低い、わら、まあ、それは そこまでヘイともね思いませんからね、うん、あ、ちょっと、え、あれ、これどうやって帰んの、え、ちょっと、え、どうやって帰るのこれ、ちょっと待って、これだ、なに、え、まさか、え、まさか、え、これ、え、こっちやったら、あ、よかった出なかったらね、ダンジョン帰れませんでしたからね、おっかないおっかないね、いよいよハメかな、ハマりかと思ってね、積みかと思いましたよね。でもこれ積んだら怖いですよね。ね、別にクリアできないっていうか。365、宝庇だからか、わら。ね、宝庇だから。あ、宝庇、あ、宝庇でか。そうですね、ヒとも読めますからね。で、これで、どっちでしたっけ、こっち、風呂入ってた、はい、また進んだみたいだね、一応勝ちました、うん、かなりご了承というか、うん、まあ、うんうんうんですね、本当にね、さ、全てを死ぬものもそうですが、うん、なんとか本当に運よく、うん、勝てたというか、いや本当にそれだけですよね、あとは水のところだけかな、そうなんですけどね、問題はね、ちょっとこの回復アイテムの量で勝てるかなってとこなんですがね、さすがにちょっと、うん、金策なりしてちょっとね、うん、だって今所持金いくらですか、107ですよ、赤い人には勝てないだろうな、風呂上がりの高台式のみは減っく、ちょっとね、あの赤い人ね、ちょっと手ごわそうだし、ハイポとフェニオ、海の敵は金多くなかったかな、貧乏、ね、わらわら、唯一救いがあるとしたらね、サンゴの指輪ぐらいですがね、サンゴ一人っていうかね、せめてもう一つあればね、二人でゲーム内でも金欠ってどういうことなの、知りませんよ、僕が理由聞きたいですよ、サンゴの指輪ね、もう一つぐらい
買ってから行きたいですよね、せめて。ちょっとお金がさすがにちょっとなさすぎる。どうやったらこの時期に107ギルにできるんだ、わら。どうやったらってお金がないからですよ。どうしようこれね、ちょっとさすがにレベル上げした方がいいですかね。レベル上げっていうか金策というか、うん、ねえ、飛空艇持ってるのに107ギルねえねえ、ほんと飛空艇売ってお金にするっていうか、うん、なんかないですかね金策ねえ。ちょっとググってもいいググってもっていうかね、うん、ちょっとね、金策ね、うん、なんかないかね。スタンドバイミーちゃうねんぞ。レトロフリークよ。いやですよ。レトロフリーク売ってもね、そのゲーム内のお金はあれですからね。レナ、ファリス、帝王の愛人の体を売れば。ねえ、ダメでしょ。技術稼ぎ、なんかないかな。第三世界、うん、何もう全然ダメじゃん全然ダメじゃん。こうもうなんか、うん、なんかないかな。ファリス買った、うん、か買うのミスリルドラゴンか。ちょっとどうでしょう。そういえばあそこのイストリーの村ってここって、そういえばラムね、ギルガメと買えなかったっけ。ギルガメは第二世界です。落とさないか。本当どうしよう。ここそういえばね、ラム取ってないんですが、これ出るの出ないか。なんかもう全然別の敵っていうか、ちょちょちょ、あんまりクエイク待ちだと、うん、あんまりですかね。そこの会場とは飛空艇の基地の周辺ね。え、そうなの。エリアによって違うの、敵っていうか。あんまり記憶にないんですが、ポーションもっといいもん盗んで。イカとズーみたいなと出るやつ。イカとズーみたいな。じゃあちょっと行ってみましょうか。こいつ倒したら、はよ死んで。痛い痛い。ポーションじゃね、いくらの足しにもなりませんかね。これでだいたい1000ギルでしょう。さっきの飛空艇のとこ、ここら辺の会場でですか。リフレクトリング盗む。そっち盗みにか。まあ、ちょっと、とりあえず、こっち、左こっちこの辺湖見ちゃう。この辺そうそう。うん、あ、ほんとだ。出ますね。で、こいつらが、そんな、結構、金をくれると。そいつら、お、ハイポだ。あー、でも下には効かんか。結構な金だぞ。そうですか。そりゃありがたい。ちょっとブレスウィングが若干うざいですが、
ゾンビブレス、こんなことしてくんの意外とうざいですね。うわー、しかもいや結構きついっすね攻撃が。いやちょちょちょやめてやめてやめて、何すんのお前ら。ちょっと巨大挑発多いか。あいつヒットポイントどんぐらいあんの。まずいまずいまずい、ちょっと、いやちょっとさすがにしのげないか。あまずい、状態再生穴だらけだからデスシックルとかで殴るけ。あ本当？デスシックルならねえなんとか、うん、飯うま。何が飯もですか、失礼な。一生懸命ね、どうにか金を工面しようって頑張ってるのに。金数千から1万あるんだけどな。枯れないかな。なんとかやってみましょう。そんな、金のね、あれだったら、どこだ、デスシックル。デスシックル。いや違う、こっちがあれだから、いや違う、ファリスは魔力高いから、っていうあれしよう。デスシックル、どこだ、デスシックル、で、ファリスに大地のハンマーでいいや、あった。これでなんとか、さあもう一回行く、できればね単体でばらけて、地声で喋って。どういうこと、地声って、これ地声で、地声ですけど、なんでそんな地声じゃないって、どういうこと。まずイカさんからだがいいかな。イカさん体か、同じですねさっきと同じ。ブレスリングうざいな。当たらんか、後ろじゃ。うわ早い早い早い、ゲソ美味しいよね。美味しいの、そんな美味しいんだ。まあこっちの方が金高いけど、強い。いやーちょっと早い早い早い、ちょっと、回復が追いつかないですね。早すぎてダメだこや、ねえ、ちょっとレベルが低いのもあるんでしょうけど。いやーちょっと晩ご飯何食べたの。晩ご飯ちょっとまあり合わせのもんで、親がちょっとねまだ風邪治ってないのよ。そこら辺のボスより進化、ここのやつちょっと強いですねちょっと僕には手に負えませんちょっと無理ですね。どうしよう、そしたらちょっとここは無理となると、やっぱり後ろでなんかどっかいないかな。4と5ってグラ使い回してるとこあるけど、6では完全に一新されてよかった記憶がある。まずあのでかいやつなんとかしたいな。もうちょっとあれ、いや、やめた方が良くないですか。もうちょっと、弱いやつっていうか、なんかないかな。なんか金ねえ、金ねえ、できればあリフレクトリングか、いくらで売れるんですかね。ちょっとその値段次第によってはね、確かにあそこで、分取るのありかもですよね。ちょっと売り値だけ確認しましょうか。1個1万、
うそ、リフレクトリング、そんなするの。うお、すごいすごい。じゃあもうこっちじゃないですか。もうね、僕の勝てる力量とかも吟味したら、うん、どうしよう。何、ファイヤーブリート、イヤシン、大地、うん、違う、ダメか、盗賊のあれ、うん、これでなんとか勝てるかなってとこですかね。ちょっとリフレクトリングで検索しましょう。ちょっとさすがに、うん、ちょっと時間もあれですから、延長頼む。ダメです。今日っていうか、うん、ちょっとね、いい11時から、うん、またギレンやるんで、ちょっと延長は、うん、ねえ、参ったな、作業参ったな、作業しなきゃいけなくならな、なった状況に、うん、陥りつつある。最初配信してないも同然だろ。いいじゃんね、最初配信してないもん。そんなことないですよ。何を知ってる？不服のこういう対策の開発費って知ってる？わかんないっす。でも、そんなに金かかってないでしょ。もう、一億ぐらいじゃないんですか？よくわかりませんが。スーパーファミコンぐらいだったら、ね、ファイナルファンタジーからギレンまでぶっ通しでやると聞いて、うん、1億いってないんだよ。そんなにすごくない？あれなんだ。それはすごいですね。最近毎回トラブル起きたふりしてさ、そんなに配信したくないならやめちまえよ。誰もそんなふりじゃないですよ。何を失礼なんだよ。おい、また帝王のしょいで飲みすぎた。知りませんよ。あ、コミュニティフォローどうもありがとう。最近トラブル起きたふりして嫌だから。だいね、今、レトロキャプチャーとかね、新しい、あれにね、変わってが、回復、まずい、回復アイテムが足りないじゃん。これ、来たけど、あそこまで行ければ、なんとかなるかな。いやー、ちょ、頼む、ミルストーン、やめて、ミルストーンやめて。金使う。わら、完全にすっぴんだけ、ね、あんまり面白くない超絶サンディグラフィックのファイナルファンタジー13なんて開発費に桁違うんだぜ、笑っちまうよな、ね、あと40分どう引き伸ばすか、まだこれやってたのか、ね、いらっしゃい、はい、どうも416個目さんいらっしゃい、完全にすっぴん、完全に、ね、ではないですね、ちょっとあのダッシュ覚えさせる手前で、あのちょっとまあ、特例っていうかあれですけどね、シーフだけね、ちょっと、うん、レベル3まで上げました、うん、それ以外は完全にジョブいじってません、うん、ちょっとこれからちょっと金作やりますんで、うん、少々お付き合いをお付き合いって言ってもこれ勝てるかな、うん、こっちでしたっけ、ルガファルシで国運がパージ。なるほどね。あ、それ13でしたっけ。まだやってたっていうか、まあ本当は、ね、今はスカンピンなのにな。ね、スカンピンですよ。悲しいかな。あれ？ちょっと聞かない？あれ、ルンドルあんまり発動しない？そう簡単にね、取れるアイテムだったら、ね、僕だって、まあ誰だってね、金策、苦労しないでしょうけど。あれ、ブンドル発動しない？え、
何帝王すげえ面白いこと話してよ、湯船使ってるの辛いからさ、はい、面白いことって言われてもね、ちょっといや盗賊装備してんですね、危ねえ。ゲームなんて派手なグラフィックよりゲーム性が大事だって今の開発者に教えてやれよ。ね、でもね、それでもね、今さらね、こんな、ね、こんな 2D のあれじゃね、そんな客のね、あれ、つかめないんじゃないですか。ね、よっぽどね、ブランドとかね、そういう実績あるとか、ね、いいかもしれませんが、今さらね、新規で会社立ち上げて、ね、そんな 2D のゲームってだけじゃ、ね、誰も興味示してくれないんじゃないですか。まあ、今ね、そうは言ってもね、やっぱスマホのね、ソシャゲも、あれですし、ちょっと1個取れたら全部しましょう。でも今、スクエニがこういう 2D.RPG で新作リリースしたらバカ売れすると思うけどな。この間あったでしょ、ね、あ、なんか、ほら、スイッチだかで、ね、なんか出たでしょ。帝王話の合間の例が多すぎ。いいじゃないですか。別に口癖なんですよ。許して。ね、なんかスイッチかなんかでね、あのスクエニのね新作ってね、なんかあれバカ売れしたらしいよ。そんなバカ売れしたの？いや、あんまりそこまで話題にならなかったから微妙だったのかなって思ったんですが。まあだからね、それがもしスペアムで売れてたらしい。ね、売れるんだったらね、続編ね、また出るでしょうし、あ、まずいまずい、いや、まずくもないけど、ざま、外れたの。これで2万か、いくらぐらい貯めりゃいいのかな。アイポーションが、でも2万、どうだろう。まあちょっとね、まあ、時間中途半端だし、で個人で作ってる人多いからな。ああ、なるほどね。でね、どうなんでしょうね、将来。やっぱでもやっぱりどうしてもね、方向性としてはね、やっぱり今までねできなかったような体験ができるねゲームにシフトせざるを得ないんじゃないんですかね。そうでもなかったらね、多分良さもね出してくれないでしょうし。よし、乙女。昔子供の頃にファイナルファンタジーの私服版を遊んだ子供たちが現在お金を持つ年齢層になってるから、リリースするなら今しかない気がする。でもまあね、ただそうですけど、どうでしょうね、今仮にね、FF の新作で。帝王派スポーツ観戦の椅子に入るの？もうそんなスポーツ観戦行ったりとか、そんなお金ありませんから、そんな心配ね、無用です。どうでしょうね、今ね、仮に新作でね、FF ね、最新作がたとえね、2Dで出たとして、そこまで売れるか。だってね、スマホでだって箱根行き金はあるのにな。いい、ファイナルファンタジー16が 2D ドットなら世界中が驚嘆するだろうね。ねえ、和骨どうでしょうね。434個目さんいらっしゃい。まあびっくりはするけどね、でも売れるかどうかっていうのはまたね、ちょっとわかんないですけど、まあね、やってみたいって気もするけどね、ただ今のね、スクエニじゃあんまりね、期待できないような気もするかなって、そんな印象ですが。金ないふりするな。ないですよ、本当に。ふりじゃないです。売れるよ。新作1万6000円でも買うわ。いや、僕は買わない。僕はそんな高いなら買わない。
さすがにそんな1万は出せないよ。いや、1万6千はさすがに。うん。ちょっとそれはさすがに、うん、無理がありますね。気になるんでしょ？ないですよ。なんで僕あることになってんですか？あったら苦労しますね。あやぶあさようとかで出されてもなえるだけだもんな。え、あまあそういうな、確かに。戦闘終わった後の BGM 好きなのに、途中で切るな。あ、ごめんなさい。そうなの。じゃあ気にかからない。有名なフリーのスクールゲームでもしない？マンション買う気になるよ。まあ、でもそれね、僕がやってもね、リスナーさんがね、そのゲームね、興味示してくれるかってのもあるでしょうしね。やっぱりね、やっぱりある程度ね、知名度のあるゲームだからね、こうやってね、ある程度ね、リスナーさんが来てくれてるわけですからね。やっぱりね、あんまりね、メジャーどころじゃないフリーのゲームやってもね、過疎化しちゃうだけのような気もしますから。ゲームできてるわけではないよ。あ、そう、まあそういう人もいるでしょうけどね、えやっぱりね、ゲームで見に来てる人もいるでしょうね。だからね、それこそね、僕がもっと嘘ですからね、僕がもっとね、仮想には慣れてるでしょ。そう。いや、ちょっとまずい、死んじゃった。フリーゲームの実況は女に人気あるんじゃ。そうなの。ちょっとまずい。そろそろ帝王さんの人気や知名度も上がってきたから、フリーゲーでもいいでしょ。いや、無理でしょ、まだまだ全然過疎ですよね。あぶね。いや、ちょっときついな。ですよね。ちょっと回復早く戦闘後の BGM。 ああ、ごめんなさい。過疎とは失礼な。うん、ね、過疎ですよ。ちょっとこれ一回帰って売りさばいて、うん、回復アイテムあれし て, してるのに、回、うん、ね、そういうね、来てくれてる人もいるでしょうけどね、やっぱり、うん、ゲームのね、タイトルでね、やっぱり来る来ないって変えてる人もね、いるでしょうから、うん、あぶね。うわー、ダメだ。まずい、ミルストーム来たら、まずい。いやー、ダメだ、こういう時に限って当たる。こんなに一生懸命米売ってる人がいるのに過疎とかダメだよ。ジュリーじゃないんだから、一人でもお客さんがいるなら歌ってよ。来てくれてる人に2000ないよ。いや、まあそれは分かんない。なんで歌うんですか。何を歌えばいいんですか。そうだよ。いや、そうですね、確かにそれはごもっともね、一人でもね、見に来てくれるリスナーさんがね、いるんだったらね、それは確かにごもっとも。ちょ、なんで逃げないの。来てる人に物足りないとは。でかさ、帝王ファイナルファンタジー 10-3 が発売されるって噂あるの知ってる？え、知らない、知らない。綺麗な、BGM な、込めなくてもずっと喋ってる人とかいるんだぞ。そうなのよね、それはそれで本当にね、偉いですよ。てか見上げたもんですが。バチゲームで一休さん歌ってよ。なんでいい、またいつか一休さんね、ドラクエ5でいくらでも、あーまずい、あーまずい、これ積んだ。帝王派舐めとるな。あ、舐めてませんよ。いや、まずい。帝王死んだら、もうちょっと逃げられない。一級の CM 見てイラついた。あ、なんかね、あの CM なんかね、評判悪いらしいですね。まあ、僕が歌ってないからね、やっぱり、うん、評判悪いっていうのはあるんでしょうけど。なんで逃げないの。一級の CM 見ると帝王思い出すら勘弁。知らないですよ。なんで逃げらんないの。今日の11時からは何だっけ、ジレンの、ジレンね、なんてゲーム、ジレンのやつですね。歌ってみて、やっとか、評判悪いのか。
やっぱり、帝王のせいか。違いますよ。ちょ、まずいな、もう。BGM はよ。回復もないし。ごめんなさい。ちょっと今は聞けないですね。許して。これ本当ね、行くまでの道中もきついですからね、本当に。いやー、長い、ちょ、この辺でセーブしとこう。しょうがない、もう。頼む。よし、逃げ切った。ちょっと、ここでいいや。どっかただで行き帰ってか、評判悪いのは何情報？え、いや、たまたまネットのニュースでそういうのがあったんですよ。なんかね、その EQ さんのあれがのりたまの曲も聞かせてくれないの？ちょっと今そんな、ごめんなさいね。じゃあちょっとお待ちよ。じゃあちょっとチョコボだけお待ちよ。パッキューさんは草ね。おい、470円の野望、ジオンの系譜より、はい、俺が進めようとするフリーゲームの方が動画数多いんだが、それでもマイナーすぎると申すか。ジオンの系譜より俺が進めようとするフリーゲームの動画数多いんだが、それでも、いやー、だからね、まあフリーゲームでもね、そりゃね、やっぱね、メジャーなやつとかもあるでしょうけど、まあそれはゆくゆくやっていくかもしれませんけど、まあちょっと、あれどこでしたっけ。あったアイテムやって、あれ宿屋でしたっけ。まあいいや、ここで、ちょっとアイテム戦闘して。マフオも引退したな。NA に腐ってたあいつは倒せたのか。はい、どうも、476個目さんいらっしゃい。勝ちました。まあ、ファイナルファンタジー5の1万7000には遠く届かんけど。しょぼん。ああ、そうなの。まあ、魔法も引退した。嘘でしょ。引退したしてないでしょ。したのしてないでしょ。27個、いやでもね、4つは取っとかないと。まあとりあえずこれで、ハイポがでもね、ハイポこんだけ買ってあれですからね、フェニオ、引退って言われるほど人気あったわけじゃないから、OK。そうなの。何？別に本当に引退ってか、やめたんで、そんなじゃないでしょう。これどうしよう、なんかあと売れるかな、なんか。なんか、金に、力の薬、巨人の薬いいな。永遠の薬もいいな。ダークマターも使い道ないけど。帝王さんはやめないでね、というか4なないでね。死んだなよ。本当に何、魔法さんやめた、嘘でしょ。ジャンプ売れるんだ、怖。逆に怖い。ロッド、AB 好きだ。でも使い道あるかもしんないしね。アシュラもういらんか、さすがに。あとなんだろう。もう、弱いやつ。ね、売ってもいいんじゃないかな。弓矢もいらんでしょ、多分。イカ寿司とか。氷も、炎も。まあ、あと、いらないのはいくらかあるかもですが。リバヤさんに聞くんじゃね。何が聞くって。
ああ、えすな、何がうまい、いやー、炎の弓でもいらないですよ。もうこれでなんとかあれですかね。ちょっとどうしようかな。そら雷属性よ、幕やめるわけないじゃん、ね、クリススムでお金もらってるのに。あ、そうなんだ、もらえてんだ魔法さんね、羨ましいですね。やっぱ人気なまねしだけあってね、うん、僕なんかね、クリショ1円もまだもらえてなませんからね。とりあえずこれどうしよう、40分、ちょっと時間的にあれかな。てかどこでしたっけ、滝でしたっけ。なんだ、5万貯めてエリクサ買うんじゃないのか。え、なんでエリクサ必要なの。っていうかここでしたっけ、この辺からね、どっか滝違った、ここじゃなかった、どっから、あっち、え、あー、この下か。エリクサ必要になるの。っていうか回復、あ、まあ確かにエリクサもいずれ必要になるのかな。まあなったらなったで、その時はですが、こっから行くのかな。でも時間もそろそろあれなんですよね、2時間42分。どうしよう、今日終わりますかね、それとももうちょっとやるか。空挺を洞窟の入り口にやめて。どういうこと？それどっかね、バグでしょ。あ、ね、フリーズっていうか進行不能っていうかね、乗れなくなるとこあるんですよ。リブライアさんじゃよかったよな。ねえ、どうしよう。最後の指輪一個で勝てんのかな。ボス手前で良い時間かな。ボス手前か、そっか、セーブポイント洞窟でもね、 ありますね。ダンジョンの長さがどれくらいかっていうのは全然え、明日、いやだって明日はあれですよ、 FF8 ですから、明後日でしょ。明日は FF8 の日ですから。あ、またこれか。だか、ってこのとこずっとそうでしょ、交互にね、あれして。8、おえずなんで、まあしょうがないね、8も一応ね、見てる人いるんですからね、少々我慢をというか、あ、ちょ、まずい。え、外れた。え、普通に外れてる。あ、なんか教育心配してますね。あの1文字だけの教育は、あの前も言ったかもしれませんが、僕のあれは一応できないようにしてあるんで、ごめんなさいね。しょぼんね、すいません。全然発動しないな今日。なんでこんなに今日地震が発生しないのね、地震起きてくれないと困るんですが。F8 は FF8 を覚えました。あ、どうもありがとうございます。あ、まずい、死んじゃう、てか生き返っちゃう、まずいな。いやー、このタイミングで出るか、遅い。
遅すぎる。でもこれでちょうど合っているかな。いやさすがに向こうも落ちるかな。よし落ちろ落ちろ落ちろ、ドーン、イエス。面倒なんでセーブしときましょう。あと14分か、ちょっと、さてそろそろご飯食べてお風呂入って仕事行ってくるか。いやこれから仕事ですか。はい、どうもお疲れ様です、頑張ってください。何が不正ですか。一応ちょっとね、クリーンのいいところまで行くんで、まあ一応30分だけ延長しておきます。かといって3時間半まではやりませんから。はい、打たれる水の裏側に水に守られし石板の眠る場所。あ、そう、夜勤の社畜の低所得の学歴なしはきついぜ。ねえ、でもそれでも働いてんだから立派ですよ。これ、こういうとこ何もないんでしょう。で落ちてのアイテムでも回収してった方がいいですよ、ね。なんか見たこと、なんかすごい懐かしいモンスターっていうか、どういうやつだか知んないけど、なんかこいつと異様に戦った記憶があるような。帝王さんも僕みたいに人と一切関わらなくて済む職種に行けば楽だよ。ね、そういう職種ってなかなかないですからね。ましてやね、自分がなるとなったら、亀の甲羅どっから、えぐる、えぐいな。女をえぐるとかそんなやっちゃダメでしょ。長距離トラックとかずっと一人だから楽だよ。いやー、長距離トラックとかダメですよ。僕絶対ね、寝ないで運転とか自信ないですし、てかトラック運転無理でさ、あんなでっかいの僕運転下手だから、ちょっとそこまでのあれは。そんな職種内も何も最初から働く気ない。ちなみにニート歴どんくらいなの。ねえ、トータルではもう15年ぐらいやってるかな。今は働くのやめてから6、7年ぐらいかな。そんな感じです。なんかあるぞ。巨人の薬いいな。何これ、どっか行けるんじゃないの。15年か、社会復帰できないレベルじゃないな。どうでしょうね。社会復帰でね、できなくなくても。37年ニートの人知ってるからな。そんな人いる。その人何歳。ねえ、ルーンブレイド。ああ、トンベリ来た。まずい、まずい、まずいってか。ねえ。ああ、5からいるんだ、トンベリって。包丁、包丁。ねえ、これ。ここは、ってか、こいつ、逃げられる。ちょっと、逃げられない、もしかして。あ、逃げられてよかった。怖い怖い。ねえ、包丁来て、ブスブスブスって。包丁来る。ねえ、まさに本当、わかんないですよね、あれ。ああ、これ、なんかあったな。あれ、確か覚えてる。中学2年の時からずっと家に引きこもって50過ぎても親の。ああ、そういう人もいる。すねかじって生きてる人。ある意味僕も近いですよね。これ、何でしたっけね、こうやって。だ。あ、取れた。取れたじゃん。こいつもなんか嫌な予感、嫌な予感。なりろりろとりろりろ、なになになに、てか逃がして。よかった。なんか、この辺の嫌な敵だったような気もしたし、守りの指輪が手に入った。でもエルフのマントもあれだし、回復的には3号も、まあ、5000で変えればいいか。
しいですね。エルフ取るか、守り取るか、地下3階。これからはそういうやつどんどん増えてクローズアップ現代の題材になりそうだな。ねえ、いくらでも増えるでしょうね。ためる、何を貯めるの？お金を貯めるの？くれるの？お金。フォールガードとか、かっこいいけど、この辺の敵はなんか懐かしいけど、覚えてるけど。帝王安心しなよ、ニコ生はニートの巣窟って言われてるくらいニコ生してるやつニート率高いから。そうか、仕事なんて選ばなかったら山ほどあるよ。今どこも人手不足だからちゃんと続けてさえいれば認めてもらえるし。まあね、そのね、求人してるところがね、どういう職場かっていうのもありますからね。どうしよう、どうします？時間的にここで終わりにしますか、それとも、もうちょっとでね、ボス戦だったら1回ぐらいダメ元で戦ってみますかね。ちょっとあれだし、戦ってみましょう。もうすぐでしょ、まだ長い、それともダンジョンまだ長いかな。あ、落とし穴、あ、宝箱っていうか、ちょっと結構長いっていうか、まだダンジョンあるっていうか、何これ。さて、イージスの盾、ボスワンちゃん言ってくれるなら飯食いながら見ます。いや、でもね、まだダンジョンどれくらいあるかわかんないんだよね。ちょっとそこがわかんないと思う。あとどんぐらいあるかも全然ね、僕下調べしてませんから、昔の記憶だけじゃもう全然覚えてないですからね。これは、うわ、巨人の斧、斧はいいんだけど、これは、いや取ったよな。敵はザコはそんなに逃げられるしからね、そんなに強くないからいいんですけど、こっち、帝王クリスマスはケーキワンホール食いするの？僕あんまりケーキ、好きじゃないんですよね。それだったらね、七面鳥じゃなくてもね、ケンタッキーとかでね、なんか食いたいですね。ただうちの場合最近もうクリスマスもあのそういうね、風流とか関係なく寿司だったりしますが、多分寿司ですね、うちクリスマス。逃がして逃がして逃がして、よし。帝王さん甘党じゃないんだね。いや甘いの好きなんですけど、ケーキだけはちょっといまいち。あれ、また落ちた。あそこにもあんのか。これ、ちょっとこっちダメか。こっちからこう行って、こうか。ちょちょちょ。ね、今年は何食べるんでしょうね。たまにはね、ケンタッキーでね、バレル大食い。スポンジって口の中の水分奪われるからメロンパンと同じ理由で嫌い。僕もそれかな。エンハンソードケーキ最高やん。あ、エンハンソード強そうだけど、ショートケーキ、ね、やっぱりそのスポンジってか座れるのが嫌なの。あれ、どこ行きゃいいの？じゃあ、ちょっと待って、どこ行きゃいいの？よく考えたら。シュークリームは美味しいんだけどな。あ、シュークリームはね、確かにですけど、どこ行きゃいいの？ちょっと、道に迷ったぞ。道に迷いましたね。ちょっと待って、もしかして、落ちる的な、あれ？行けるとこないですよね。あるとしたらね、ここの落とし穴落ちるぐらいじゃない？てか落ちられるか。
ああ、ここか。でもあれか、なんか意外とアイテムそんなに買わなくてもよかったかな。まあいいや。いや、さすがに、でも。マフみたいにどうすんの、早く撃って助け求めてみて、うん。いや、まだ詰まってませんからね。うん、いや、エルフいらんでしょ、ちょっと。うん、水、ね、うん。勝てるかな、これで。ね、あの赤いやつでしょうね、残る一体、うん、でね、ここでテレポでも使えればあれなんですが、うん、その石板渡すわけにはいかない、来たかねえ、この強そうな、エクシデス様が無の力を手に入れれば我ら魔物の世界が生まれるのだ。邪魔はさせん。狭間の魔物からの何でしょうねどういう何でしょうね。あ、なんかうなぎ、うなぎっぽい、なんかあれ、う、何、あんな強そうな魔物が、何、一瞬で魔物はリバイアさんに倒された。たった一言の文章で終わってしまった。これに逃げて、え、あ、これ逃げられるの、もしかして。え、戦わなくていいの、もしかして。これ帰っていいの、洗い流された。でもテレポ使っても不思議な力でかき消されるよ。え、でもこれ戦わなくていいの、わらわら、どうしよう。いや、でもそれ許されないでしょうね。我が水の力すべてを流し、ねえ、すべてを浄化する力、無と戦う力を持つ者にのみこの力を授けん。難しいこと言ってますが、勝負だってことでしょう。もう勝てるかな、いや、ねえ、問題はどうだ、自信入る、入らん、入らん、ちょっと待って、しかもなんか、大地ダメなんだ、何がいいかな、じゃあそしたら、もうルーンブレイドとか。いやー、ちょ、何がいいかな。いや、何、いやー、もうチキンしかないか。ねえ、津波注意やで。ねえ、津波。次回、帝王、リヴァイアさん戦わず武器揃え最終ダンジョンかもですね。勝てればいいんですがね、勝てないでしょ。勝てるかな、こいつ。いやー、ダメージ的には、いやー、ちょっと、もう一人欲しいですね、ほんと。いやー、ちょっと2連あれ、すべてを知る者倒せたんですか。ね、はい、どうも、あらさん、いらっしゃい。うん、倒せまして。確かに、そうですよね。いや、でも、タイダル、あれをしのげれば、なんとかなるかな、ロッドが。いや、そこまでは弓売るの、もったいなかったかな。ちっちゃいね。いや、これもっとね、ロット買いためてからいけば、続ければ終わるだろ。ね、勝ち確ですよね。これレナ一人で勝てるんちゃうん。ね、そうですよね。回復もね、こと足りるなら。いや、でも回復ちょっと待って、ちょっと待って、いや、意外と、あ、大丈夫か。ちょっと回復だけね、気にしながらあれしないと。これどういうパターン？あー、でも麻痺も来るのか。あー、尻尾くん、まずい、まずい、これ、あ、まずい、あ、死んだ。はい、ということで、今日はここで
ここらで潮時だと思うんで、じゃあ終了させていただきます。はい、どうも3時間ご視聴ありがとうございました。はい、どうも お疲れ様でした。パチパチパチ。